っていう、36本377ゲーム2セット654枚。え、ちょっと待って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 、なんだついに揃う時が来ましたか。これ知ってるんです。左に赤7が止まらなければゴフト確定っていうことも私は知ってます。この番組で学びました。だからできれば赤7は止まってほしくない。それでは行きます。あーずるっと赤7、今日ねずっとここに止まってるんでちゃんと下段に揃えます。さあそれでは待ちに待った赤沼行きたいと思います。はい、ストレス、ほんとストレス、なんで今日ももやしやん、もやしまた飲まれてって、私た皿がなくなっちゃいました。これじゃ勝てないし出ないですよね。打っちゃないで見ないで、何かが起きるチャンスボタンであってくれ。上から2番目激アツがいい小指で当たるっていう逃げ上がりです。5枚目です。当たってよ、逆になんで当たんないの、苦しい、本当にうんともすんとも言わない。お花摘みに行こうかな。今800、よし、この800を機にちょっと流れを変えに行ってきます。ナイス、流れを変えてきたんで頑張ろう。やばい、父ちゃんに何も言わずにもう7万円目使おうとしてるもん。やばい、どうしよう、怒られる、怒られませんけど7枚目入れます。怒られはしないけど嫌な思いはさせるよね、間違いなく。決めきれてる、これ逃したらもう天井を意識しなきゃいけないぐらいの感じです。もう赤なんだ、金じゃん金、また4周目、また4周目になされました。6なんかな、おお、ちょっと待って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 、え、ちょっと待って待って待って、ストック3個、3個の部屋って11%、よし、問題こっからなんだよ、もうそうないぜストック、いやでも、でこの後ぜ、これで全部負けてんだよ。
までちょっと待って、風残り3。ダメ、おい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 、ちょっと待って、これやべえじゃん。なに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 、嫌な音したな。大丈夫、うわー、またか、またか、我が戦敵だ、宇宙リア、またかい、意味が分かんないですね、な、なんだろう、絶対勝てない、多分そういうことだと思う。ゴシゴシの後から急にハマりだした。いや俺のせい、うん、俺のせいじゃない、 いや、あのいつからハマりだしたかっていうので言ったら、あの後からハマりだして、いくら入れてんの。78。嘘でしょ。いや本当に本当に、これは出すしかないの、母ちゃん、本当に本当に、あの いや、いいんだけど相談してくんね。いやいや、ほん行こうと思ったんだけど、ちょっとこんなハマると思わなくてさ。いや、あるじゃん、狙うタイ、これは引いた方がいいか、狙うか、そんな分子って最終戦とかじゃないんでね、万枚届いてない、前回万枚到達して、まあ、まあ、できればね、まあ、2人とも万枚いけばいいねなんていう程度の、まあ、そこまでじゃない、追い込まれた感じじゃない、だから無理する必要はないんですよ。すごい見られてない、後ろ、え、待って待って、何何何、待って待って待って、怖い怖い怖い、これちゃんと天井行くかどうかって後ろで見届けてくださってるんですか、これどっち、いい方に行ってもらわなきゃ、最後ぐらいさ実ってもいいじゃん。今まで辛かったんだから。V がいいのに。V がいい。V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 。やばい、やばい、84、投資いくら、投資いくら、84本。あの俺今おばあちゃんの年齢聞いたわけじゃないんですよね。お前のおばあちゃんいくつだっけ。84。違うんですよ、違うんですよ、終わらせれないんですよ。いやびっくり、俺に前に出したんで2人で10万飛んで4000円の投資となりました。少しでも取り返そうに頑張っていきたいと思います。3つ風、青のリーチアップ、白のリーチアップ、よしミス、30で残念。さあ青、うわー危ない、これ危ない、ただ風があるんだよね。さあ今ドラム缶で、この風が
どこに威力を発揮するんだ。風の2対1の戦いはない。何で激アツ。あ、リプレイの機械ってことか。さあリプレイ。おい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 、まだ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 。いや、ちゃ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 、いやいや。ここはリプレイ無効なの。これダメなのかな、これ引いても。いや、引いてねえよ。引いてねえよ。めちゃくちゃ集めた。うわー、マジかー。来てて、ハウスボタン出てきて。即ゲームが終わって、今まであんだけ純像取れたの214枚。ここにかけよう。隠れてるかもしれない、かくれんぼっつって。いきます。8、2、4、3。うわ、マジか。3。鏡もない。すいませんでした。やめます。父ちゃんに素直に報告しに行きたいと思います。ああ、単発だったのね。流しちゃってる。早いな、早いな。見せました。あ、見してみね、見してみね、母ちゃん見してみね。ずいぶん出たね。潰れちゃえ店。186枚。投資2枚なんでマイナス約800枚ですね。やっぱりなかなか難しいね。ごめんなさい、本当に。まず結果から言いましょう。結果から、はい、とちゃんから言います。これが投資2万円で、結構いい感じ増えたんですけど、最後の最後に一番下の通常モードの天井まで持ってかれて、入院席まで持ってかれて、そこで結局入らずで、マイナス800枚弱ですね。800枚、はい、でも同じような最後。もう展開はいいんで、展開はいいんで、投資と獲得枚数。投資が8万4000円、回収が180枚。ということは天井が単発だったんですよね。そう、なんなら父ちゃんの枚数212枚ってなってたから、父ちゃんの方が流した方圧倒的に多いっていう。いや、もう本当もう気まずくて。いや、違うんですよ。どうしたんですか。これ最終戦の方だったら全然わかるんですけど、だコンスタントに当たりはまあ引けてたから、つまり設定がありそうだったから、そう、まあ、大丈夫だろう。そう、安心での上でやってたら、気づいたらもう800までいっちゃってて、これはもうどうすることもできないってなっちゃって、折った結果一番深いとこまでいっちゃったっていう。1000人で並んで17番引いて、よしって凱旋の角行って、どうやっつって、8万4000ですか。なかなか本当にごめんね、父ちゃん。本当に、まあ、仕方ないですね。だって珍しくアイスティーおごってくれたりしたじゃん、お昼の時にさ。珍しくってなんで、もうやめろよ。なんかいつもさ、なんか買ってる気がしたけど、今日俺出すよって出してくれたじゃん。だからさ、なんかさ、ちょ今日おめえ8万円使うために俺のイメージまでぶっ壊ねえ。俺昼飯全然払ってんの、ね、そう、昼飯ご飯を出してもらってる分、コーヒーをいつも、そうそうそう、私が買ってるんですけど、今日はそれも出してくださったから、はぁと思って。でもなんか悪い方向に行っちゃって、やっぱいつものルーティン崩しちゃいけないのかもしれない。いや、全然、はい、次回ちゃんとコーヒー買うから、どうち、まあ、
そのコーヒー買うとか、うん、買ってもらうとかの前に、うん、あのほうれん草をしっかりしなさい。そうだね、ちゃんと伝えないといけない。報告連絡相談で行くときはね、そうこういう状況なんだけど、うん、ごめんなさい本当に。それをちゃんとなんか浮かれてた。はい、浮かれてた。なんで浮かれてんだこの野郎。浮かれてます。一個もねえぞ。前回のがまだ引っ張っちゃって。ちょ本当ごめんなさい。もう前回とのギャップがすごすぎる配信になっちゃったと思うんですけど、見てる方も。ちょっと次以降本当に気をつけます。なんで私の私物あのいいものボンって入れるんで。すいません本当に。いいもんってなんですか。え、何がいいんだろう。下着とかじゃないですか。いやいや、それはちょっと行き過ぎてる。次負けてみ何入れんのってなっちゃうじゃん、うん、ちょっと次はちゃんとほうれん草しっかり守って頑張りたいなと思います。目音まんまいちょっとおーやってやれねーじゃねーよ。おい勝手にスッて閉めたな。スッて閉めたなおめえ。今日やべえなと思った。もうやめてんだろ、終わってんだろ。もう今日はちょっと本当に、いやいやいや、いいよいいよ。じゃあ本当に今日はもう、もう、もう何も聞きたくないの。分かった、分かった。ごめんなさい、次頑張るね本当に。目音まんまい、いいやってるで。総再生数1億回超えの目音まんまい、これからも楽しい動画をお届けしますので引き続きよろしくデイデイデイ。